後ろにっていうことじゃないんですけど、胸をガーッと上げるとこれだけで結構なこう伸ばすストレッチになるので、両手上げて普段ずっとこうしてますからね、万歳してグーって伸ばすだけでだいぶこの辺りが違ってきますので、やってみてください。体のバランスがまあまあだとこれ左右大差なくできるんです。なので私とかは結構別に結構違うないなっていう方に今体がなってはきてるんですね。でだんだんその、体のバランスが取れてるとどちらも左右差なくできるようになります。どこかにアンバランスがあるとやっぱりどっちかがやりづらいっていうふうになりますし、あとは、そのやってる時に片方こうつけてる時にこっちの反対側の手がすごい下がっちゃったりとかするんですね。バランスが取れてないとこっちで一生懸命こうバランスを取るって言って、だんだん慣れてくるとこれがこのまっすぐのままできますし、その1回ずつでも特に問題なくできるようになってきますので、皆さん体の変化を楽しんでください。はい、では次に